ドルトムントの若き司令塔ミハエル・クロースの巧みなゲームメイクによってカタルーニャは前半3失点を喫する。グループリーグ突破を盤石なものにするためファンサール監督は後半からリバウールの投入を決断するのだった。翼、まずはドルトムントの司令塔ミハエル・クロースを潰す。はい、俺も同じ意見です。まずは彼を止めないと。若く荒削りだがいい選手だ。チームの起点としてきっちり仕事をこなしている。翼、お前のようにな。あ、逆を言えば奴に仕事をさせなければこちらにもチャンスが生まれるってことだ。お前は前半同様自分の判断で動け。クロースのことは俺に任せろ。はい、後半絶対に巻き返しましょう。リバウルさん、3点差をつけられたカタルーニャ、切り札リバウルを投入し挽回を図ります。出てきたリバウール。カタルーニャレジェンドと戦えるなんて光栄だぜ。ただ勝つのは俺たちドルトムント。もうあんたの時代じゃねえってことを教えてやる。ホイッスルがスタジアムに鳴り響きました。後半戦が始まります。攻勢をかけるカタルーニャ、リバウールがボールを持ちドリブルで攻め込んでいきます。来たリバウール。おっと、リバウールの前に立ちはだかったクロース。1対1の勝負を仕掛ける。もらった。なかなかいい動きをする。だがまだまだ経験が足りてねえな。リバウール、ボールを軽やかにコントロールしクロースに渡しません。どうした、ボールをもらうんじゃないのか。くそ、黙れ。今だ。あーっと、リバウール、クロースの股下を抜ける絶妙なパスだ。一瞬の出来事にクロースは反応できない。期待外れだ。ふざけやがって。前線でボールを受けたイエニスタ、そのまま翼へとパスをつなぐ。ドルトムント守備陣は翼の猛攻を止められるか。ここは絶対に決める。ゴール、翼とイエニスタ見事な連携で突破し豪快なシュートを決めました。よし、まずは1点だ。1点を返したカタルーニャ、リバウールと翼を中心にさらなる猛攻を仕掛けていきます。調子に乗り上がってすぐに奪い返してやる。翼、ビクトリーノ、畳みかけるぞ。カタルーニャの攻撃が止まらない。流れるようなパス回しでドルトムントのゴールに向かい攻め上がる。これ以上好きにさせるか。リバウールめがけてクロースが強烈なタックルを仕掛けた。サッカーはもっと頭を使うもんだ。おっと、リバウール、クロースの頭上を越えるループパスだ。リバウールのループパスを受けた翼、ワンタッチでゴール前へボールを出した。そこにはビクトリーノが走り込んでいる。オフサイドの笛は鳴っていないぞ。ゴール、今度はビクトリーノが決めた。
カタルーニャ、鮮やかな連携からの追加点だ。後半怒涛の反撃を見せるカタルーニャ、1点差まで追い上げました。またミキネ、これ見よがしなループパス、そしてあのバカにしたような表情、やつらなめやがって。うるせえ、わかってる。前半が嘘のようにドルトムントは消極的な動きになっています。対するカタルーニャはここで流れを止めず同点に追いつきたいところ、積極的にプレスをかけていきます。落ち着け、まだこっちがリードしているんだ。ここは無理する必要はねえ。ビビっているのか。ドルトムントは臆病者ぞろいだな。サポーターも気の毒だぞ。乗せておけば上等だ。さっき借りを返してやる。あっと、急にどうしたんだクロース。長時間のパス回しから一転、単身ドリブル突破を図るのか。リバウールを抜けば流れはドルトムントに傾く。やってやる。気合が空回ってるぜ。何？あっと、死角から接近したイニスタがクロースからボールを奪い取った。 しまった。イエニスタとチャービが息の合った連携でゴールへ切り込んでいく。イエニスタの前にタイガーボランが立ち塞がった。一方チャービにはケビン・シュミットが張り付きパスコースを塞いでいるぞ。だがゴール前ペナルティーエリア内には翼が上がってきている。イエニスタからの速いパスが通った。決める。シュート体勢の翼、しかしエリック・シュミットがブロックに入っている。 なんと翼、瞬時の判断でシュートを横へのパスに変えた。このパスにペーペが反応している。いくぜ。カタルーニャ、後半怒涛の攻撃でついに同点に追いつきました。このチームの司令塔は俺だ。ハートランドは黙っててくれ。俺は落ち着いてる。今度こそ俺がリバウールを。そう、本来の目標を忘れて俺は独りよがりのプレイ。
ハートランド、ニッタ、すまない。もう大丈夫だ。おかげで目が覚めたぜ。ああ、もちろんだ。このサポーターたちの声援にも応えないとな。リバウル、怖い相手だ。おそらく意図的だろう。あんたに乗せられた俺はまんまと自分を見失っていた。ドルトムントを勝利に導く、それがチームの司令塔として俺の果たすべき責任なんだ。試合は同点のままアディショナルタイムへと突入しました。アディショナルタイムは勝った。勝ち越しゴールを決めるには十分だ。もうリバウールとの勝負にはこだわらねえ。チーム全員で勝ちに行く。クロースの面構えが変わった。この短時間で切り替えてきたか。いい選手だ。少し余計なことをしちまったかもしれねえな。勝ち越し点を狙うドルトムント、カタルーニャゴールを目指し襲いかかります。タイガーボランからパスを受けたクロース、しかしその先にはリバウールが待ち構えている。もうあんたとの勝負にはこだわらない。俺の役目はこのチームの中心、司令塔として勝利に導くことだ。おっと、リバウールとの直接対決を避けたクロース、ここはハートランドへボールを渡します。ハートランド、ニッタとのワンツーでカタルーニャのディフェンスに切り込んでいく。ランドからパスを受けたニッタ、ペナルティエリア付近のスペースにボールを出した。そこにタイガーボランが雄たけびと共に走り込んでいる。タイガーボラン渾身の雷獣シュートが炸裂だ。二度も同じシュートを食らうか。セイダー、バルテスの横飛びパンチングが炸裂だ。クリアボールをいち早くフォローしたパジョル、マイボールにし中盤のペペにパスを送る。ドルトムント、守りの要エリック・シュミットがペペの動きを止める。こっちだ。ペペからボールを受けたリバウール、軽やかなドリブルでドルトムントゴールへ向かっていく。突破させるわけにはいかない。リバウールの前にクロースが立ち塞がった。しかしどうしたんだ、クロース、リバウールとの距離を詰めようとしない。来いよ、負けっぱなしでいいのか。安い挑発だ。反応する必要はない。迂闊に距離を詰めず、リバウールの動きを見極めるんだ。悪くない判断だ。もう少し遊んでやりてえが、あまり時間を使うわけにはいかない。リバウール、クロースに阻まれ逆サイドにパス。翼がこのボールを受け取った。
再び翼に挑むシュミット兄弟。しかし翼は軽やかなジャンプでこのタックルをかわした。あーっと、ケビン・シュミット、ジャンプ中の翼に向けて足を伸ばしボールを奪うつもりだ。ボールは渡さない。翼、なんと空中でボールを蹴り、前に出ていたリバウールに向けてパスを出した。仕留める。決めさせるか。なんと翼とリバウールの連携にクロースが食らいつく。トラップ直後の隙をついて仕掛けたぞ。しかしリバウール、左右のフェイントを交えたステップでクロースを抜き去った。巧みなボールコントロールにクロースも反応できない。ゴール、リバウールの強烈なシュートが炸裂。ついにカタルーニャが逆転に成功。止められなかった。こいつ、翼をおとりにした連携を読んでいたのか。俺から目を離さずに食らいついてくるとはな。ここで試合終了のホイッスル。4対3と大逆転で勝利をつかんだカタルーニャ、3連勝でグループリーグ1位の座を死守。負けちまった。言い訳もできないくらいの完敗。俺の責任だ。すまなかった。同じ過ちはもう繰り返さない。チャンピオンズリーグ、俺たちで絶対に制覇しよう。ドルトムントの若き司令塔、ミハイル・クロースか。手ごわい相手でしたね。あんな選手が世界にはたくさんいるんだ。荒削りだが面白い選手だ。あいつはこれからまだまだ伸びると翼。すごいライバルになりそうです。俺ももっともっと上手くならないと。その息だ。この勢いのままグループリーグを突破してチャンピオンズリーグを制覇するぞ。